リスはおとなしく歌を歌って不思議の国いろんな音を溢れさせて狂った世界を生み出したそんなアリスはバラの花イカれた男に打ち殺されて真っ赤な花を一輪咲かせみんなにめでられ枯れていく三番目アリスは幼い子綺麗な姿で不思議の国いろんな人を惑わせておかしな国を作り上げたそんなアリスは国の情報秘密な夢に取り憑かれてくじく体に怯えながら国の頂点に君臨する森の小道をたどったりバラの木の下でお茶会お城からの招待状はハートのトランプ不思議の国いろんな扉をくぐり抜けてつい先やってきたばかり気の強い姉と賢い弟一番アリスに近かった